This episode is brought to you by Shopify. Whether you're selling a little or a lot, Shopify helps you do your thing, however you cha-ching. From the launch your online shop stage, all the way to the we just hit a million orders stage. No matter what stage you're in, Shopify's there to help you grow. Sign up for a $1 per month trial period at shopify.com/special offer, all lowercase. That's shopify.com/special. ラジオドラマ幸せの高取家、福岡市早良区の2世帯住宅に暮らす高取家、パパとママと娘と息子、そしてじいじばあばの6人家族はごく普通に生きてきて、ごく普通に暮らしていました。平凡な人々と平凡な毎日、それでも高取家の人々はとてもとても幸せなのでした。高取家の人々その4。玉ねぎと人参、しめじ、あと豚肉ね。私は高取美智子、小倉生まれ小倉育ち。長年看護師として病院で働いて看護師長にまでなったけど、孫のマリンが生まれたのをきっかけに退職。ひとみさんとは彼女が学生だった頃、私の勤める病院に通院していたことで知り合った仲。こんな子が息子と結婚してくれたらなって思っていたら、とんでもない奇跡が起きて今じゃ家族に。本当に人生って面白い。あら、冷蔵庫の奥から鮭の切り身が。うわ、これ賞味期限オーバーしとうやん。よし、大輔とお父さんのおつまみにしよう。うわぁ、そげんしてふるかとは処理されるとですね。浩次郎君、向こうにおってって言うたやん。いや、なんやら美智子さんがブツブツ言いよるけん大丈夫やろかーち思てですね。ただいま。マリン、おかえり。おじちゃん、あー、なんかおいしそうな匂いや。ねえばあば、それ食べていい？ダメ。食べたらいかんと。これいろいろとあるけんね。いい匂いやん。コウジロ、用事済ませたんならさっさと帰れよ。そげんこと言わん、仲良くし。はい、ビール。おお。ははは、うんめ。じゃあこの焼き鮭食っていい？いいよ。いただきます。この鮭うめー。あら、コウジロにはないと？あとはお父さんの。そげな特別なもん、よそもんの俺がいただくわけにはいかんけんね。あれ、ばあば、この鮭のパッケージにある賞味期限。あのね、賞味期限ってのはこの日までは美味しくいただけますって目安やけん、ちょいと過ぎたけんって別に食べちゃいかんことないとよ。めちゃくちゃ過ぎたよ。大丈夫とよ。ばあば、いつもこんなして残りも。し、奥にある複雑な味は絶対外では食べられんよな。まさにいつものお袋の味。なんも知らんちゅうのは幸せなことやね。かー、うめえな、幸せ。ここで Google ポッドキャストをご利用の方へお知らせです。 Google ポッドキャストは2024年6月23日をもってサービスを終了します。引き続きこの番組をお楽しみいただくには、ラジコ、Apple ポッドキャスト、Spotify、Amazon ミュージック、 YouTube ミュージック、いずれかのアプリをご利用ください。これからも
RKB ラジオのポッドキャストをお楽しみください。